YouTuber とかのこのクソ YouTuber の連中の中で、芸人風 YouTuber、大喜利金も、おもんね大喜利、くっそ制限をかけて何秒以内に何々してみた。制限かけたら誰でも設定ぐらいできる。何秒以内に何々してみた。何々以内に何々する。何個食べてみた。おもんねあと、ほら、こんな何々は嫌だ。でもな、たけしさんが20年前にやってたのはな、鉄拳がパクっただけじゃ、フォーマット丸々パクるだ。こんな何々は嫌だ。はい、というわけでですね、こんなヒカキンは嫌だ。こんなヒカキンは嫌だ。まず一つ目。はい、行きましょう。顔がヒカキン。ね、本当にね、もうせっかくのヒカキンなのに顔がヒカキンっていうね。それでね、とっても人気があるのに顔がヒカキン。ね、本当にね、小学生からも大人気でね、面白い動画いっぱい上げてるのに顔がヒカキン。ね、兄貴もめちゃくちゃ有名で顔がヒカキン。ね、スマスマとかにも出てるのに顔がヒカキン。でも、おもんないんじゃ。お前らネタとか誰も見るか、ボケ。めくり、フリップ芸。あんなもんな、紙芝居じゃ芸でもなんでもあれだ。全員売れてないだろ、それやってるやつ。あんなもん芸じゃないよ、ボケ。お前。クソばっかり。はい、というわけでですね、音の出るゴミというね、皆さんね、いろいろ言ってますけどもね、よくないですよ。そういう言い方は、彼に対して失礼。音の出るゴミ、外事の真似をする外事、よく見りゃ人間、顔がヒカキン、キモクソ、言い過ぎやろ。彼は彼なりに頑張ってんのに。というわけで彼に、とてもね、可愛いあだ名をつけてあげようと思いました。では行きますよ。はい、彼にあだ名をつけましょう。はい、これだね、ボイパン。ちょっと可愛くないですか、ボイパン。ね。いいですよね。はい、次行きましょう。ロンパリン。ね。これは意味ありますよ。響きがいいですね。ブンブン。ブンブンいいね。ブンブンいいね。かわいいね。ナリキン。だからヒカキンさんナリキンね。いいね。ね。いい感じ。いい感じになってきたよ。兄貴しましょう。いい感じになってきたよ。肩幅で。はい、コラボスミス。いい感じ。偽ラフウェア。はい、次行きましょう。顔面ヒカキン。ね。ヒカキンの上に顔面ついて顔面ヒカキン。パワーアップしてる感じいいね。どうね。ギャーおすすめ。右横にね、おすすめすぐ出るから、おすすめ。かっこよくない。おすすめ、おしめみたいなね。おすすめ。もうほんとにね、右に出てきてうるさい。ね、うざい。キエロンかわいい。兄貴呼ぼう。音の出るケツ穴。よっしゃ。ねえ。お前ら、言い過ぎや。やめたよ。返したやろ。いいから、もういいから。ヒカキンは出るな。俺が守ってやる。くそ。お前ら、くそ、芸なし。だからね、こういうめくりの芸は、僕は絶対にしません。こう、だいたいおもんないやつが、こう、紙に頼るのよくないよ。ね。こういううまいこと言いました。ね。宗教紙に頼るよくない。バカス。アイドルとセックスしてよ。モテたくてボイパを始めたよ。社長ファックスファッキュいいですか。で俺は怒ってる。おいボケ。YouTuber とかのこのクソ YouTuber の連中の中で、芸人風 YouTuber、大喜利金も、おもんね大喜利、くっそ制限をかけて何秒以内に何々してみた。制限かけたら誰でも設定ぐらいできる。何秒以内に何々してみた。何々以内に何々する。何個食べてみた。おもんねあと、ほら、こんな何々は嫌だ。でもな、たけしさんが20年前にやってたのはな、鉄拳がパクっただけじゃ、フォーマット丸々パクるだ。こんな何々は嫌だ。はい、というわけでですね、こんなヒカキンは嫌だ。こんなヒカキンは嫌だ。まず一つ目。はい、行きましょう。顔がヒカキン。ね、本当にね、もうせっかくのヒカキンなのに顔がヒカキンっていうね。それでね、とっても人気があるのに顔がヒカキン。ね、本当にね、小学生からも大人気でね、面白い動画いっぱい上げてるのに顔がヒカキン。ね、兄貴もめちゃくちゃ有名で顔がヒカキン。ね、スマスマとかにも出てるのに顔がヒカキン。でも、おもんないんじゃ。お前らネタとか誰も見るか、ボケ。めくり、フリップ芸。あんなもんな、紙芝居じゃ芸でもなんでもあれだ。全員売れてないだろ、それやってるやつ。あんなもん芸じゃないよ、ボケ。お前。クソ
クソばっかり。はい、というわけでですね、音の出るゴミというね、皆さんね、いろいろ言ってますけどもね、よくないですよ。そういう言い方は彼に対して失礼。音の出るゴミ、外事の真似をする外事、よく見りゃ人間、顔がいいかき、キモクソ、言い過ぎやろ。彼は彼なりに頑張ってんのに。というわけで彼にとてもね、可愛いあだ名をつけてあげようと思いました。では行きますよ。はい、彼にあだ名をつけましょう。はい、これだね、ボイパン。ちょっと可愛くないですか、ボイパンね。いいですよね。はい、次行きましょう。ロンパリンね、そこは意味ありますよ。響きがいいですね。次行くブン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 いいね、ブンブンいいね、可愛いね。ナリキン、だからヒカキンさんナリキンね、いいよね。ね、いい感じ、いい感じになってきたよ。兄貴しましょう。いい感じになってきたよ。肩幅肩幅で、はい、コラボスミスいい感じ、偽ラフウェア。はい、次行きましょう。顔面ヒカキンね、ヒカキンの上に顔面ついて顔面ヒカキン、パワーアップしてる感じいいね。どうね、ギャーでおすすめ、右横にね、おすすめすぐ出るから、おすすめかっこよくない、おすすめ、おしめみたいでね、おすすめ、もうほんとにね、右に出てきてうざいね、うざいキエロンかわいい兄貴呼ぼう、音の出るケツ穴、どうじゃねえ、お前ら言い過ぎや、やめたよ、返したやろ。いいからもういいから、ヒカキンは出るな、俺が守ってやる。くそ、お前らくそ芸なし。だからね、こういうめくりの芸は僕は絶対にしません。こう大体おもんないやつがこう紙にね、ヒカキンっていうね、それでね、とっても人気があるのに顔がヒカキンね、本当にね、小学生からも大人気でね、面白い動画いっぱい上げてるのに顔がヒカキンね、兄貴もめちゃくちゃ有名で顔がヒカキンね、スマスマとかにも出てるのに顔がヒカキン。でもおもんないんじゃ、お前らネタとか誰も見るかボケ。めくりフリップ芸、あんなもんな紙芝居じゃ芸でもなんでもあれだ、全員売れてないだろそれやってるやつは。あんなもん芸じゃないよボケ、お前クソばっかり。はい、というわけでですね、音の出るゴミというね、皆さんね、いろいろ言ってますけどもね、よくないですよ。そういう言い方は彼に対して失礼。音の出るゴミ、外事の真似をする外事、よく見りゃ人間、顔がいいかき、キモクソ、言い過ぎやろ。彼は彼なりに頑張ってんのに。というわけで彼にとてもね、可愛いあだ名をつけてあげようと思いました。では行きますよ。はい、彼にあだ名をつけましょう。はい、これだね、ボイパン。ちょっと可愛くないですか、ボイパンね。いいですよね。はい、次行きましょう。ロンパリンね、そこは意味ありますよ。響きがいいですね。次行くブンブンいいね、ブンブンいいね、可愛いね。姫はじめ社長ファックスファッキュー。いいですか。で、俺は怒ってる。おいボケ、YouTuber とかこのクソチューバーの連中の中で、芸人風 YouTuber、大喜利金もおもんね大喜利、くっそ制限をかけて何秒以内に何々してみた、制限かけたら誰でも設定ぐらいできる、何秒以内に何々してみた、何々以内に何々する、何個食べてみた、おもんねあとほら、こんな何々は嫌だ。でもな、たけしさんが20年前にやってたのはな、鉄拳がパクっただけじゃ、フォーマット丸々パクるだ。こんな何々は嫌だ。はい、というわけでですね、こんなヒカキンは嫌だ。こんなヒカキンは嫌だ。まず一つ目。はい、行きましょう。顔がヒカキン。ね、本当にね、もうせっかくのヒカキンなのに顔がヒカキンっていうね。それでね、とっても人気があるのに顔がヒカキン。ね、本当にね、小学生からも大人気でね、面白い動画いっぱい上げてるのに顔がヒカキン。ね、兄貴もめちゃくちゃ有名で顔がヒカキン。ね、スマスマとかにも出てるのに顔がヒカキン。でもおもんないんじゃ、お前らネタとかアイドルとセックスしてよモテたくてボイパを始めたよ。姫はじめ社長ファックスファッキュー。いいですか。で、俺は怒ってる。おいボケ、YouTuber とかこのクソチューバーの連中の中で、芸人風 YouTuber、大喜利金もおもんね大喜利、くっそ制限をかけて何秒以内に何々してみた、制限かけたら誰でも設定ぐらいできる、何秒以内に何々してみた、何々以内に何々する、何個食べてみた、おもんねあとほら、こんな何々は嫌だ。
でもな、たけしさんが20年前に言ってたのはな、鉄拳がパクっただけじゃ、フォーマット丸々パクるだ。こんな何々は嫌だ。はい、というわけでですね、こんなヒカキンは嫌だ。こんなヒカキンは嫌だ。まず一つ目。はい、行きましょう。顔がヒカキン。ね、本当にね、もうせっかくのヒカキンなのに顔が、画面ついて画面ヒカキン。パワーアップしてる。パワーアップしてる感じいいね。どうね、キャーでおすすめ。右横にね、おすすめすぐ出るから、おすすめ。かっこよくない？おすすめ、おしめみたいなね。おすすめ。もう本当にね、右に出てきてうざい。ね、うざいキエロンかわいい兄貴呼ぼう音の出るケツ穴よっしゃねえお前ら言い過ぎややめたよ返したやろいいからもういいからヒカキンは出るな俺が守ってやるくそお前らくそ芸なしだからねこういうめくりの芸は僕は絶対にしません。こう大体おもんないやつがこう紙に頼るのよくないよね。これうまいこと言いましたね。ティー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 宗教紙に頼るよくないバカスあれも見るかボケめくりフリップ芸あんなもんな紙芝居じゃ芸でもなんでもあれだ全員売れてないだろそれやってるやつあんなもん芸でないよボケお前クソばっかりはいというわけでですね、音の出るゴミというね皆さんねいろいろ言ってますけどもねよくないですよそういう言い方は彼に対して失礼音の出るゴミ外事の真似をする外事よく見りゃ人間顔がヒカキンキモクソ言い過ぎやろ彼は彼なりに頑張ってんのにというわけで彼にとてもね可愛いあだ名をつけてあげようと思いましたではいきますよはい彼にあだ名をつけましょうはいこれだボイパンちょっと可愛くないですかボイパンねいいですよねはい次行きましょうロンパリンねそこは意味ありますよ響きがいいですね次ブンブンいいねブンブンいいね可愛いねナリキンだからヒカキンさんナリキンねいいよねねいい感じになってきたよ兄貴しましょういい感じになってきたよ肩幅ではいコラボスミスいい感